これは。ビル、こんなサプライズもある。アナザーは壊れちゃったの？ああ、こうなるように設計していたんだ。いざという時のためにね。ママの残したアナザーが悪用されるくらいなら、この方がいいんだ。パパ、ビルと話をつけてくる。アシュエ、君はここで待ってて。絶対に嫌だ。私も一緒に行く。危なくたって構わないよ。もう待ってるのは嫌なんだ。アシュレイ、分かった、一緒に行こう。ディ、ありがとう。どうしたの？ディと一緒じゃなかったら、私、ここまで来れなかった。それに、きっとパパも助けられなかったと思う。だから、ありがとう。これからビルと話してジェシカを助けたら、今度こそディの記憶を取り戻さなきゃね。ディが全部思い出すまで、私どこまでも一緒だから。うん。ねえパパ。あ、ごめん、何？いや、君からどうぞ。うん。ビルとはこの島でずっと一緒に研究してたんだよね。ああ。友達だったの？そうだよ。なのに、なんでこんなことになってしまったの？私にもわからない。だからこそ彼に会って、向かい合って直接話さなきゃいけないんだ。ねえパパの方はさっき何言いかけてたの？あ、いや、聞きたかったのは、そのエレベーターに乗る前、君が誰かと話していたような気がして。ただの独り言。そうか、独り言か。暗くてなんだか怖い。アシュレ、足元に気をつけて。ビルはこの先にいるはずだ。アシュレ、先に行ってビルの様子を見てくる。ここで待っていてくれ。
リー？アシュレイ、思い出したんだ。僕、ここに来たことがある。この洞窟に？うん。僕は中庭を通り抜けてこの洞窟まで逃げてきた。逃げてきた？誰から？それは。トーマス、なぜだ？なぜ分かってくれない？どうしても金がいるんだ、あの子のために。遺言状をすり替えてくれないならこうするしかない。やめろ、トーマス！ダニエル、見たのか？走り続けたんだ。ビル、やってくれたな、リチャード。11年もかけてようやく完成したアナザーを破壊してくれるとは、一体どういうつもりだ？君こそどういうつもりだ？アナザーのデータをどこに送った？いつから気づいてたんだ？俺がアナザーのデータを売ろうとしていたこと。君に完成の予定を知らせた時だ。あの時から君の様子はおかしかった。それであんな小細工をしたというわけか。アナザーキーを隠し、ダスにあんな機能をつけてアシュレイに送ったりと。ビル、心配はしていたが、最後まで君を信じていたんだ。いや、信じていたかった。君はサヨコと私が生み出したアナザーの一番の理解者だと。またサヨコか。お前の青臭い理想論にはもううんざりだ。今の音は？次は本気だ、リチャード。ビル、私にはどうしても君が金のためにアナザーを悪用するために協力してくれたとは思えない。話してくれ、君の本当の心の内を。リチャード、話したところでお前には分かるはずもない。俺が抱える葛藤も宿命も、そしてサヨコへも。パパ、アシュレイ、戻れ。いいところに来た、アシュレイ。これから面白いものを見せてあげよう。や
やめろ。さよならだ、アシ。こんなことをして何になるんだ。そうだ、私見たんだ、クローゼットの中から。私、全部思い出した。あの夜、ママを撃ったのは、ビル、あなただ。まさかアシュレイ、お前があの時のことを覚えていたとは。ビル、お前だったのか。そうだ。どうしてサヨコを、なぜサヨコを殺したんだ。サヨコが俺たちを裏切ったからだ。どういう意味だ。サヨコは君を裏切った。リチャード、知らなかったのか。サヨコは俺たちの仲間だった。え、アナザーは当初から研究所の中で秘密裏に進んでいたプロジェクトだ。俺とサヨコは所長から選ばれたその推進メンバーで、お前は俺たちに選ばれたただの研究員だった。何も知らなかった。しかしプロジェクトがようやくうまくいきそうになった時、サヨコは俺たちを裏切って、リチャード、お前と一緒にアナザーの論文を封印し自宅に隠し込んだ。あの夜、俺はサヨコに最後の通告をした。サヨコ、論文を渡せ、そして俺たちの元へ戻れと。でもサヨコは、お前を選び俺の希望を拒否した。さらばだアシュレ、君との親子ごっこは楽しかった。アシュレ、やめて。やめて。誰だお前は。撃っちゃダメだよ、これ以上誰も死なせないで。誰だお前は。お前は、うわあ。
どうしてこんなことに。パパ。パパ。大丈夫？私のことなら心配いらない。でもパパ、悲しい目をしてる。11年前、小夜子の葬儀の後、私は偶然見た。ビルが一人で白い花束を抱え、小夜子の墓に立っていたところ、その時の彼の横顔があまりに深い悲しみに満ちていたから、私は彼に声をかけることができなかった。もしかしてパパはビルが犯人かもって思ってたの？いや、彼が小夜子を殺したなんてことは一度も思ったことはない。パパ、これからどうするの？ビルが何をしたか確かめなくては。ビルはあそこの PC からデータを送っていたようだな。よし、これで屋敷に戻れる。アシレイ、ジェシカを助けに。大丈夫か？うん、少し気が抜けただけ。そうだな。アシレイ、少し休んでいなさい。うん、でもパパは？ジェシカを連れてくるよ。みんなで一緒に帰ろう。これは、リー、助けてくれたんだね。僕はビルに君のパパを撃たせたくなかったんだ。この島で悲しいことが起きるのはもうたくさんだった。僕、思い出した。君のパパの手を見て、僕が死んだ時のことを。あの時、ヘンリーおじさんから逃げてここまでやってきた。でもおじさんに追いつかれて、ダニエル、走るな。走るぞ、お前の心臓は。でも僕はおじさんが怖くて崖の端まで逃げて、そして崖の上で立ち止まったら、ダニエル、危ない！こっちに来るんだ！
出した。僕が最後に見たのは、僕を助けるために差し出したヘンリーおじさんの手だったんだ。この手帳、ビルのもの？何か挟まってる？写真だ。ねえ、この男の子、もしかしてビル？じゃあこの女の人がビルのお母さんかな？アシュレイ、その人きっとフラニーだ。ビルはフラニーの子供だったんだ。ティー、ビルがフラニーの子供だったって知ってたの？初めてゲストルームでビルを見たとき思ったんだ。あの人の瞳はフラニーにとてもよく似てた。これは？アシュレイ、ジェシカ、アシュレイ、ジェシカ、ジェシカ、ジェシカ、アシュレイ、怪我はない？本当に無事でよかった。アシュレイ、大丈夫か？心配ないわ。疲れたのよ、この子。きっといろんなことがありすぎて。そうか。ビルはどうしてこんなことになってしまったの？リチャード、私の知ってたビルは希望に満ちて困難から逃げない人だった。ああ、その通りだ。でも、久しぶりに会った彼は何かに怒り、何かに苛立っていた。いつからビルはああなってしまったのかしら。わからない。苦しいの、アシュレ？少し空気のいいところにアシュレイを連れて行こう。その先に海岸に続く洞窟の出口がある。
シュレイ。ヘンリーおじさんはこの入り江の絵を描いたんだ。お疲れさん。船長、船着き場にいないもんだから探しちまったぞ。少し心配したが、まあ無事でよかった。はい、親父さんにも会えたみたいだな。よかったよかった。うん、でもどうした、少し疲れたか。ちょっとね。たまにはしんどいこともあるさ、生きていると。でもみんなそうやってちょっとずつ大人になっていく。どうした？船長、私ね、話したいこといっぱいあるんだ。聞いたらきっと驚くよ。そうかい。うん。ところで、ジョーちゃん、隣にいるのは誰だ？友達か？あ、船長、リーが見えるの？おい、友達を驚かせちまったか。リー、ここにいたんだ。アシュレイ、驚いたね。船長にもディーが見えたなんて。うん、大人でも僕が見える人がいたんだ。ねえアシュレイ。何ディ？僕、君と一緒に過ごせて楽しかった。楽しかった？君と一緒にいたから、僕は生きてた時のことを全部思い出せた。ありがとう、アシュレイ。ありがとう。君に会えてよかった。どうしたのディ？なんだか変だよ。ねえディ。僕の手に触れて。アシュレイ、僕が見えるの？ゴーストと友達になるなんて、そんなすごいことはあるんだ。僕はなくしてしまった自分の記憶を蘇らせたい。ティ、本当はね、私、
少し怖いんだ。大丈夫だよ、アシュレイ。真実を知ることは悲しいこともあるけれど、怖いことじゃない。 D が全部思い出すまで、私どこまでも一緒だから。アシュレイ、よかったね。君はもう一人じゃない。アシュレイ、僕は全てを思い出したから、これできっと天国に行ける。ディアシュレイ、ディ私の本当の気持ち知ってたのはディだけだ。うん、アシュレイ、さようなら。ディ。はあ、父さん。行ったんだね。ディ、ありがとう。そして、さようなら。島を出るのも11年ぶりだな。外はどれだけ変わっているのか。そんなに構えなくてもいいんじゃない。いやいや、新聞でしか知らないが、論文が次々に発表されていてね。頑張って新しい技術や知識に追いつかないと。パパ、帰ってからも科学者を続けるの？それはまだ考えてないんだ。私は研究しかしてこなかったから。じゃあ何かやりたいこととかは？やりたいことか。まずは温かい食事をみんなで食べたいな。大変な一日だったわね、アシュレイ。疲れたでしょう。もうクタクタ。でもジェシカだって大変だったんじゃない？まあけど、アシュレイのおかげで助かったわ。さあ、明日に備えて帰ったらゆっくり休みましょう。なあ、それじゃあ。おい、船を出すぞ。アシュレイ、そろそろ行こう。見て、パパ。ああ、とても綺麗な月だ。アシュレイ、私は夜になると時々この入り江にやってきて、あの青い月を眺めて
君と小夜子のことを思った。パパ、アシュレイ、君のミドルネームの水木という名前はママの生まれた日本の言葉で美しい月という意味があるんだよ。美しい月、綺麗な名前だね。ああ、そうだろう。ママがつけた素敵な名前だ。アシュレイ。何？誕生日、おめでとう。これは小夜子の形見だよ。君に持っていてほしいんだ。うん、ありがとう。パパの手、あったかいね。そうかい？ねえ、パパ、いろんなことがあったけど、いろんな気持ちになったけど、私、今日のこと、きっと忘れない。この島で過ごした13歳、最後の一日を。Thank you.